ここでね1点取られてしまいましたが、まだいけると思います。これはまたタイムになってしまうようですね。後ろからボールが入りました。試合が再開されました。今度後ろがボール飛んでくるためにタイムになります。これはボールですね。ワンボールかな。あんまテロップ入れないでいきます。これはボールだ。ソフトボールもね、頭に当たると痛いんで気をつけましょう。結構ね、軟式より硬いです。質量もあるんでね、なんかソフトボールのあるには結構ね、危険です。革のソフトボールなんてほとんどソフトボールじゃないですよね、あれ。公式のソフトボールはソフトボールと呼んじゃいけない気がします。やっぱね、ソフトっていうのは柔らかいからソフトって言うと思うんですよ。雑談もこれぐらいして、なんとかね、ここで抑えたいですね、なんとか。で炎上モードに入っちゃうとちょっとね、自分が出るようになっちゃうから。これは取れるか、取れるか、取れるか。あーっとエラーがしてしまった。取れてない。しかも中村くんのエラーです。ちょっとね、カメラでは追い切れないですね、ちょっとさすがに。果たして中村くんのエラーでまた点数が入ってしまいました。今のはね、撮れたと思うんですよね。ちょっとカメラ撮れなかったですけど。アップしすぎると隣が撮れないと。なんとこだ、見えない。撮れたかな、撮れたかどうかもわからない。川崎くんが撮りましたね。スリーアウトチェンジです。2点ぐらい入ったかな。バッター平戸くんですかね。平戸くんです。果たして打つことができるでしょうか。ちょっとね、遠いんでね、なかなか分かんないですね。あ、平戸くんですね。果たして1本打つことができるでしょうか、平戸選手。これはストライクです。なかなかね、打つことは難しいと思われます。これはね、フォアボールのようです。なんとかフォアボールを選びました。次のバッターは、果たして打つことができるか。川崎君かな。悪くてよく見えないです。あ、川崎君ですね。ちょっと遠いんでね、ほとんど見えないです。あとはひたすらお楽しみください。これ電気、これもフォアボールです。ここね、チャンスですね。もしかするとこの間にフォアボールを選んで、どんどんランナーを貯めてね、一気にドカンと返したいところです。ちょっとね、あんまりでかいのは狙わない方がいいですね。すぐ近くにボールが飛んできます。1本打ってもらいたいです。まあ、いいボールだけ狙っといてもいいですね。高め入ってくるんで、高め要注意です。これもフォアボール。おーっと、3者連続のフォアボールです。これは大きなチャンスになってます。アウトローズ。果たしてここで1本打つことができるか。ここで迎えるバッターは中村くんです。なんかね、ホームランを打ちたいということを言ってたんですよね、あの近かったんで。ただね、中村選手のあのカウンターアタックがあるんですけど、速いボールはね、その分遠くに飛ぶんですが、
緩いボールはねそんなに飛ばないかもしれないですね。まだスイングスピードがねそんなにないと思うんで、ただねなんとかヒットぐらいは打てると思うんで、ちょっと期待したいです。結構ね速いボールには強いんですけど、多分弱いボールは遅いボールはね打てないかもしれないです。果たして打てるでしょうか、克服してるんでしょうか。今日もね埼玉から来てもらってます。打った、これもやっぱね打ち上げちゃいましたね。やっぱりカウンターアタックは不発に終わりました。ワンアウトになってしまいました、ワンアウト満塁ですね。ここはねもう1本打つしかないですね。ダルタバッターは中庭くんか、見えないんだよね。しんちゃんか、打ったけど打ったけど、うん、スリーアウトじゃないよね、ツーアウト、あアウトじゃないか、ワンアウトか。あ進塁して1点入りましたね。しゅうちゃんか、次のバッターが塚さんかな、見えないです。あ次のバッターはね塚さんです。さっきねフライに終わったんで、今回はなんとか1本打ってもらいたいです。果たして打つことができるか。なかなかね散らしてきますねボールを。この緩いボールがなかなかね打てないか。満塁、ワンアウト満塁が続いております。打った、これはもうゲッツーコースか。あとなんとかゲッツーは防ぎましたが、1点は一応入りましたね。フォースアウトでツーアウトですね。ツーアウト1、3塁になってしまいましたね。ただ点数は2点返して同点かな、同点か1点負けてるぐらいかな。多分もう1点欲しいですねここは。ちょっとねセンターがかぶってきちゃいましたね。大丈夫か、大丈夫です。なかなかね選手とかぶってしまうっていうのがこの業界よくあります。あ、かぶっちゃった。あ、ダメだ。まあね、ただ守備位置はねしょうがないんで、ちょっとずれますこっちが。あとこういう時に限って打った、どこ行った、これ、レフト前ヒットです。今レフちょっとね映してませんでしたが、レフト前ヒットです。移動してる最中に打たれました。次タンゲ君かな。ただねまだ反撃のチャンスですね。中庭君のね、レフト前ヒットです。さっきはカメラでは追えないね、拡大してるし。そしてもう1点取れるでしょうか。打った、これはレフト前ヒットか。レフト前ヒットです。この間にランナーは変えたが、またね点数が入ったようです。ちょっとよくわかんないですが、もう3点ぐらい入ってます。レフト前ヒットですね、タンゲ君の。もうね誰がやってるかすら分かんないです、こっちからは。あ、またかぶったし、かぶったからこっちか、移動か、少し移動か、移動だね。あ、またこっち移動してほしい。あ、これフォアールボールですね。なかなかね毎回かぶっちゃうんですよね。もうね果たして丸かぶりです。なかなかねかぶりを避けるのが大変です。もうねバッター、これだ、
バッターは直江です。おーっと打った、レフトフライに終わってしまいました。直江のバッティング当たりは良かったんですけどね、ちょっともうちょっと伸びが足りませんでしたから、まあ、警戒されてました。